的に向かって扇を投げ、作られた形を採点し得点を競う当選鏡。江戸から伝わる優雅な遊びとしてご存知の方も多いのではないでしょうか。その当選鏡を体験して学ぶ当選鏡セミナーが浅草で開催されました。意外と敷居は高くなく、みんなで気軽に楽しめる、そんな当選鏡の魅力をたっぷり味わう時間となりました。場所は浅草公会堂第2集会室。講師は東都浅草当選鏡保存振興会喜川流の方々です。江戸の中期頃、ちょうど、去年のべらぼうありましたが、田沼意次が、老中になった頃、そんな頃に、当選鏡ができ始めたと言われております。技の名前も、それぞれの流派で違っています。で、今回やるこの喜川流は「源氏物語」の54条、そちらの巻の名前を、付した技の名前になっております。ですのでこの形、身を尽くしっていうものになります。でこの身を尽くしですが、大阪市の、マークにもなってるんですけれど、いわゆるその浅瀬、ここから浅瀬ですよ、座礁しちゃいますよっていう印を立ててました。これが身を尽くしです。今でいうところの、海のブイ、浮かんでる玉ありますよね、あれブイって言いますけども、ああいったものの役割、これが身を尽くしになっています。どうでしょう、この形をなんとなく似てないですかこれがちょっとこうなるとどうでしょう。枕の上に扇が乗ったこの形、このように、見立ての遊びをしております。この扇と、これ蝶って言います、字とも言います、あと枕とで、この三者の関係の形を、その源氏物語のもの名前に見立てながら、技の名前がついています。であとよく出る手ですけども、花散るさとちりぢりバラバラに当たって落ちた、こんな状況があります。これは花散るさと一点の手なんですけれど、どうでしょう皆様、花散る里の花、何の花だと思います？桜。そう、桜の花って思いがちですけど、源氏物語の花散る里で出てくるのは橘の花になります。物語の中では、光源氏が、花散る里のところに向かうときに、その橘の花の香りを嗅ぎながら、その彼女のところに行くというような物語になっています。その中で歌われている歌の中に、ホトトギスがやってくるっていうのが、その歌の中にあるので、橘の花が咲いているところにホトトギスがやってきて花を散らして落ちた、そんな風な形で見立てるのがいいのかなというふうに思っているところです。でまた、いろいろな手があるんですが、中にはこのように、扇の上に、蝶が的が乗っかっている、このようになることがあります。これを夕顔という、技になります。ちょうど、光源氏が自分の乳母の、お見舞いに向かう途中に、この夕顔の花が咲いている、屋敷があったと。その屋敷の中にいる女性に手紙を送ったところ、扇の上に夕顔の花を乗せたまま返歌を返してきた、そんなような物語になっています。そんなこの、源氏物語の一場面をここに見立てて、この当選鏡をやっております。これが喜川流の、手の技の名前の付け方ということになっております。ぜひとも今日もしこういった形が出たら、夕顔の花が乗せてあるなとかですね、花散る里一番出やすいと思いますので、こういうのが出れば桜ではなく橘の花だな、そんなことを考えながらおやりになると、きっと何か優雅な気分になれるんじゃないかなというふうに思っているところです。他にはこのような形も。こちらは須磨6点の形です。蝶を突き
扇を源氏が行き着いた須磨の浦のわび住まいに見立て、そこに月明かりが差し込んでいる場面と想定しています。こちらは若紫13点の形です。扇を真垣、蝶を若紫に見立て、源氏が真垣の向こうの若紫を見初める場面を想定しています。これはなかなか出ない形、夢の浮き橋50点です。扇が枕と蝶を橋のようにつないでいます。なかなか出ない形ほど高得点のようです。いよいよ体験学習です。班に分かれて基礎から学びます。裏でも表でもこれルールはないんです。ただ扇というのは、要の方が重たいので、これを投げるとですね、途中でこうひっくり返って、要の方が重たいんでひっくり返って、でこうやって落ちるわけですね。でその時に、色がついてた方が、見栄えがいいということで、基本的には皆さんこう裏側をこう持ってやるのが、基本ですね。一番簡単なのはグーにしてピストルの形にして、でこの人差し指を曲げてピストルの引き金を引くように曲げてと、ここにちょっと平らな部分ができるでしょ。平らな部分がね、ここにこの要の根元のところを乗せて、ここに要のところを乗せて、で親指で落ちないように支えると、こんな感じですね。っていうのがきちっと平らになってないんで非常に不安定なんですね。そこは面白いところなんですけども、これをいかにこう安定させて持つかと。で、次投げ方なんですけども、いろいろあります。先ほどこうやってる人もいるし、こうやって投げる人もいるし、それは自由なんです。ルールはありません。ただ一番単純なのはこの肘を曲げて、でこの曲げた肘をこう伸ばすだけ。肘を曲げて伸ばすだけ。慣れてくるともう手首だけ、曲げた手首だけで飛ばす。そうすると狙った的を外さないんですね。投げるんじゃなくて押し出す。押し出すと手が一番伸びた時に感性で扇が勝手にこれつまんでませんから、扇を支えただけですから、この親指が壁になって伸びきった時に感性で勝手に扇子は向こうに飛んでいきます。実際に投げてみますが、最初はなかなかうまくいきません。ここで先生のアドバイスが入ります。まずですね、力を入れすぎると腕が先に行って扇子は下に落ちちゃいます。あんまり力を入れ出すとね、こうなっちゃいます。で、紙飛行機を飛ばすようにこう構えたらそっと投げてあげる。でもっと簡単に説明すると、ここにですね、ここからここに透明なガラスの板があると思ってください。透明なガラスの板があると思って、そのガラスの上を扇子をこう滑らすだけ。滑らすだけです。親指をね、
こうやってください。こう肘をこう、はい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 。いい感じ。それで親指を立てて、ここで壁を作って、はい。それで、大成功。皆さん確実に良くなっていきました。講座への応募のきっかけは？今日初めて、体験しました。知ってはいたけれども、ちょっとやってみたいな、面白そうだなと思って、募集のチラシを見て、ぜひちょっといい経験なので申し込もうかなと思って申し込みしました。去年の大河ドラマで遊女さんっていうんですか、やっていらっしゃるっていう風なのがあって、ちょっと当選郷って頭に残ってたので、やっぱり台東区ってすごく江戸文化に触れるシーンがあって、すごく楽しいんですよ。最初全然飛ばなかったのが、スーって飛ぶとすごい気持ちがよくって、飛んだっていう風なのがすごい気持ちが良かったです。ゴルフと同じようで、無点でゼロとかあっても一個いい点がポッと出るとなんか気分的にいいんで、それだけででもなんかね続けれますし、無点ゼロばっかり続くとしんどいでしょうけど、でも面白い部分はいろいろあると思いますんで。ここで棋戦流熟練者の模範試合も見てみましょう。講座より前に浅草文化観光センターで行われた当選郷の集いで華麗な技が披露されました。模範試合はということで、多分この2人は勝ち負けを別にしていろんな役を出してくれると思います。期待してみていてください。放ちる里につき1点、薄雲につき8点、寄りかかった扇子の下に蝶が入ると薄雲に 8点になります。薄雲につき8点、みゆきにつき4点、みゆきにつき4点、もみじのかにつき4点。会場で拍手とため息が連続する、見る人を飽きさせない一戦でした。大人が夢中になる当選郷の魅力について、棋戦流に所属する落語家の金原亭与之助さんに伺いました。実はね、当選郷もね、こんな雅な遊びなんですが、流行った時はね、点数で相手と競い合ってね、掛け事やったんです。で、あまりにも面白かったもんですからご法度になったんです、江戸時代。で、江戸時代ご法度になってできなくなっちゃったの。お上がこんなことやってるって言うと、もう仕事しないやつだらけになっちゃう。それぐらい面白い。で、一度亡くなって明治になって、でまたね、当選郷をじゃあやってみようというのが、実はこの浅草で芸者衆が始めて、でそこでもまたね、掛け事で始まっちゃうんですよ、ね、あまりにも面白いので、またね、ご法度になるんですよ。つまりね、面白すぎてご法度になってきたぐらいな遊びなんです。みんななんか雅で京都のそうすな、それやったら投げまひょかみたいな、そういうイメージがあるかもしれないけども、もっとギンギンしてんの。さっき見てもらえば分かると、チキホみたいなね、顔には出さなくても腹の中ではそれぐらいだからね、とてもね、面白い遊び、魅力的といえば、全て自分のせいで、相手のせいではないので、で風があったり、ちょっとした風でこう変わってしまうゴルフなんかもそうじゃないですか。そういうね、面白みがある。もちろん技術を蓄えていけば、長く投げれば技術の上の人が勝ちますけども、ラッキーもある。
つまり初めて投げたのにものすごい手が出たりするというので、魅力がそういうところにあるんじゃないのかな。そんな見てわかるでしょ皆さん。誰でもできる、子供でもできるね、おじいちゃんでもおばあちゃんでもできて、それで同じ土俵に上がれる楽しさがあるから、ぜひやってみてください。日本の文化の奥義、こんな遊びがあるって、覚えてもらうと嬉しいですね。一度礼。再振りをお願いします。後半は生徒同士で対戦をしました。サイコロを投げ、目の数が多かった方が先手となります。両者で始めません。花散り里につき1点。小釣りにつき過料1点。得点になったりならなかったり。でも扇は確実に蝶のそばまで飛んでいますね。投石を変えてください。交互に5投ずつ投げ合い、席替え後にまた5投ずつ投げ、総得点数を競います。花散る里につき1点。大きな技が出ました。身を尽くしにつき11点。これ上に乗ったやつね。身を尽くし。さっき説明があった。これはね、気持ちがいいですね。出た。素晴らしい。じゃまぐれなんです。でもなんか先生の言う通りにできてると扇がシュンってこう気持ちよく飛ぶので、それは気持ちよかったです。でもなんか技は別に狙ったわけではないので、偶然でした。その点数のなんか技の名前がなんかやっぱりなんか素敵だなと思って、なんか意味が深く教えてくださって、なんか一つ一つもっと知りたいなと思いました。対戦をしながら皆さんどんどん上達していきました。花散る里につき1点。みゆきにつき4点。先ほどと違って5投5投で10投投げてますから、連続して投げてますから、その間に飛び方を少しずつ覚えて、それで今度もうちょっと上かな、もうちょっと下かなっていう形で調整がいくらでもできるんです。挽回もできるっていうんですね。失敗しても次の投げるので得点を狙うと。実践が上達への道ですね。先生方の模範試合も見せてもらいました。狙い方はね、目と親指とこの面と枕にこう狙って。どうしようかな。どうしようかな。この辺は行司のさじ加減、もう行司に任されてるんですよ。微妙なところ。そう、真ん中にね、入ってるかどうか。朝顔に7点。ありがとうございます。当選挙の面白さってね、投げて点数取るだけじゃなくて、ああいうふうに54丁のどの役かって見極める。それも結構面白いもんですよ。今みたいに迷うしね。台東区芸術文化財団ではこの他にも文化やアートを身近に感じられる講座、イベントを年間を通して実施しています。詳しくは公式サイトでご案内しています。